12位の岐阜と最下位22位の愛媛 FC の一戦でした。まず最初にチャンスを作ったのは愛媛です。前半の2分、左サイドからクロスボールに近藤が飛び込んでいきました。積極的に行くというシーンがここの辺りでは見られていたんですが、ね、ちょうどこのタイミングで今パスをクロス上げるタイミングで2人上がってきてたんですよね、はい、しかし先制点を挙げたのは FC 岐阜。コーナーキックから阿部が今シーズン初ゴールを決めて1点を先制します。まあ、1点を取ってからはしばらくは岐阜が主導権を握ってましたね。阿部の今シーズン初ゴールで1点を先制しました岐阜です。これが前半の10分です。そして前半の18分にもチャンスを作ります FC 岐阜です。このフィードから福村が裏に抜けていきましたが、シュートに持っていくことはできませんでした。まあ、裏に抜けていく動きはかなり今日は積極的でした ね、 したね。まあ、その裏に抜ける動きが得点という形には至りませんでした今日の FC 岐阜です。そして前半の34分、愛媛のコーナーキックのチャンスでしたが、ここはゴールキーパービクトルがナイスセーブ。その直後のシーンにも1対1になりましたが、ビクトル飛び出してディフェンスが対応しました。この辺りの時間帯のことを先ほども大木監督は喋っていたということですね、はい、しかし前半は1点岐阜がリードという中で後半を迎えました。後半入りもかなり岐阜がいい形作ってましたよ ね、 これ後半2分です。この最後古橋選手がこのシュートを打つ前、古橋選手パス&ムーブで3回ほどプレーした後ですからね、はい、先ほどのが後半2分、そしてこちらが後半の3分です。田中が自らの形を作っていきましたが、まあ、今日もしっかりとマークをされてゴールには至りませんでした田中です。この立ち上がりチャンスを作りましたが、リズムをつかむことができず、こちらが愛媛の同点になったシーンです。このクリアが中途半端になったところから前の素晴らしいゴールです。これで1対1の同点に追いつけました愛媛 FC。 今シーズン初ゴールが決まりました。ちょっとそれまでの岐阜の対応がというところも、そうなんですよね、まあ、確かにその前のくさびに入ったボールをスライディングで愛媛が、ね、カットしてるんですけどね、はい、あの辺の強度が後半確かに愛媛上がってましたよね。今のが後半16分、そしてこちらが後半25分、愛媛 FC が逆転に成功したシーン。西岡のロングフィードから一気に有田、途中出場の有田が抜け出して冷静にビクトルの横を抜いていきました。このゴールが愛媛 FC 今シーズン初の複数得点ということになりました。この1点のリードを結果的に守り切って愛媛 FC が4試合ぶりの白星を手にしたという結果になりました。この勝利で愛媛 FC は20位に順位を上げて降格圏を脱出という結果になりました。最後まで守り切って愛媛 FC が勝利をつかんでいます。